こんにちは、スーパーモンキーズの伊藤です。本日は天気がいいので、ちょっとラーメンツーリングに行きたいと思います。目的地はロック峠に行きたいと思います。それでは、三輪ベース出発です。高速に乗っていきたいと思います。さあ、それでは三輪インターから入っていきましょう。とりあえず上島市内に行って、それから吉田町に行きまして、それから上町ロック峠に行きたいと思います。さあ、宇和島朝日インターで一度降りまして、吉田の方に向かいたいと思います。この、交差点を左折しまして、秋山方面に向かっていきたいと思います。県道271号線。ロック峠、この河原からロック峠に向いて上がっていきたいと思います。県道45号線、これを右折して、ロック峠に向かいたいと思います。もう、以前は1車線でしたんですが、だいぶ広くなってまいりました。まだちょっとところどころ狭いところありますが、だいぶ広くなりました。
声で聞いていたしましょう。さあ、ご飯炊けてきたみたいです。ちょっとチリチリ行ってきましたので、この辺でブラシに入りたいと思います。さあ、それではカップ麺用のお湯を沸かしましょう。さあ、お湯沸いてまいりました。よっ、4分間です。4分間待ちましょう。さあ、サンマのかば焼き入り、かば焼き入り炊き込みご飯できましたでしょうか。見てみましょう。どう、こんにちは。おお、できております。柔らかいかな、焦げてはないけど、うん、できてます。いただきます。
キンちゃんヌードル、醤油トンカツ、どんなもんでしょう。食事も済みましたので入りたいと思います。